やの。Time for killing。さよなら。邪魔ね。オラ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 フェア。崩壊させてやる。そのまま死ね。カモン。そのまま死ね。葬りしてやる。オラオラオラ。食らいやがれ。任せましょう。Go to hell。そのまま死ね。死ね。